本のフリースロー。これで佐藤亮星が個人ファール4つ。両チームともにかなりファール数が多くなっています。チームファールは両チームとも4つずつ、チームファールは両チームともに溜まっているというこの第4クォーターです。残りは3分を切ったところ、2分54秒、あと2本ありますね。スリーポイントショットに対するファールでしたので、フリースロー3本、2本目外れました。こちらちょっと泣いてる感じがあるので、シュートが本来の形ではないですね。非常に高い能力を持ちますバルンガリ、オールラウンダーの選手。シュートも上手いはずなんですが、精神的に追い込んでいるということなんでしょうか。ここもボールがなかなか回らない。あそこまで行かれたらファウルじゃないんですよね、はい、このプレーです。今のが中のファウルで、中はこれで個人ファウル4つとなりまして、そして個人ファウル今4つ溜まっているというオバサが今度はゴール下出てきました。使わざるを得ないというそんな状況にはなっています。このモンガをどう止めるか。点差は15点です。第4クォーター残り2分35秒、白鴎大学リード。自ら行くクーン、佐藤です。佐藤亮星から銀河岡に渡して、モンガフリーになった。裏を突くようなそんなパスでした。はい、バックドアすごくいいタイミングでしたね。もうここは打っていくしかないというところですが、ジャコベス今日3本目高確率です。一瞬にして、はい、去年のチャンピオンチーム、ここで